أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين戦いに関する詳細を話していました。今回は、カイバルにおける2つ目の砦の征服に関して話したいと思います。この砦はサービン・モアーズの砦と言われていますが、この砦には、人員、家畜、食料などが備蓄されており、500人の守備兵で守られていました。伝承によりますと、この砦を3日間包囲を続けて、これは非常に強固な砦でありました。ハズラト・モッテブ・アスラミからの伝承によりますと、アスラム族はカイバルの戦いにおいて空腹にあえいでいました。アスラム族の人はハズレト・アスマー・ベン・ハルサを聖なる元首のもとへ送って、そしてアスラム族はハズレト・アスマー・ベン・ハルサに話し、聖なる元首サララサルに我々のサラームを伝えて、そして私たちは空腹にあえいでおり、衰弱していると。ハズレト・アスマーは聖なる元首にイスラム族のサラームを伝えて、そして彼らがいかに空腹であえいでおり、衰弱していることを伝えると、聖なる元首はサラサラム、我々のためにドアをしてくださいと聖なる元首はお祈りをし、そしてこう述べました。神に誓って、私は何も持っていませんが、あなた方を強くするためのものは何もありません。食料もありません。私は彼らの状態を理解しています。空腹に苦しんでいると思います。そしてこう祈られました。神よ。この砦が早く占領されて、この砦には食料が多く、備蓄されていると。そして聖なる元首ホバービン・ムンズルに旗を託し、その詳細は次の通りです。ユダヤ人の中で、ユシャという人物が決闘を挑みに前へ出てきました。彼が決闘を呼びかけると、ハズレト・ホバービン・ムンゼルがすぐさま前に出て、そして彼らをお互い切り合い、そしてハズレト・ホバーブが彼を討ち取ったのです。そしてゼアールというユダヤ人が決闘を挑むと、ハズレト・マラビン・オクバ・ガファリが前に進み出て、そしてお互い切り合いをし、彼の頭部に重傷を負わせました。そしてハズレト・マルベノ・ガファリは、見なさい。私はガファール族の勇者であると。教友たちは彼のジハードは無駄になったと言いました。なぜかというと彼はその時民族のスローガンを叫んだからです。教友たちはそれは良くないと。あなたは自分自身、これは傲慢な振る舞いであると。聖なる元首にこのことが報告されると、聖なる元首は、彼は称賛もされ、神様から報酬も受け取るでしょうと。何の問題もないと述べたのです。ハズレト・モハンマド・ビン・マスラマによりますと、私は聖なる元首アサルサラムを見たとき、彼は聖なる元首は矢を放っていました。
そして聖なる元者、は私の方へ見て微笑み、そしてハズレット・ホバービ・ムンゼルは、部隊と共に砦の中に侵入し、激戦の後、この砦を占領しました。そして全ての食料や物資を確保することに成功しました。そして守備兵の多くのユダヤ人は討ち取られて捕虜となりました。ハズレット・モタブン・アスラミは聖なる元者に戦術したように、空腹のためにお祈りを申し入れたところ、ハズレット、まだ帰ってくる前にこの砦が占領されたのです。つまり聖なる元者にお祈りの意向を伝えて、まだ帰っていない時にすでに砦が占領されたのです。ハズレット・ジャーベルからの伝承によりますと、このサーブの砦から得た食料は、他の砦にはなかったほどの多くのナツメヤシ、油、蜂蜜など多くの食料を確保することに成功したのです。聖なる元者の伝者が自らもそれを食べ、そして家畜たちにも食べさせてくださいと伝言したのです。そして3つ目の砦に関して、これはズベール・ビン・アワームの砦と言われています。それの占領に関して、この砦はクッラーと呼ばれていましたが、後にハズレット・ズベールに与えられたので、ズベールの砦として有名になりました。ユダヤ人側がそしてズベールの砦の方へ配送すると、聖なる元者はその砦を包囲し、この砦は山の頂上にありました。3日ほど聖なる元者の軍勢は包囲を続けました。するとあるガザールというユダヤ人が聖なる元者のもとへやってきてこう述べました。アブカセムよ。私に保護を与えてください。そうすれば私はあなたにある機密情報を教えるので、そうすればその情報をもとにこの砦を占領することができますと。そしてその次に砦に向かうことができます。聖なる元者は彼に保護を与えて、そしてユダヤ人はこう述べました。このまま1ヶ月包囲を続けたとしても、彼らはびくともしません。なぜかというと、地面の下にトンネルを掘っているため、彼らは夜、そのトンネルを通じて外へ行き、そして水を運んでいるのです。ですから彼らはずっと防衛し続けることができません。ですから水路を断てば、彼らは降伏するでしょう。聖なる元者サララサラは彼の後ろへついていき、そしてそのトンネルを断ったのです。ですから、水へと通じるルートが断絶されると彼らは外へ出てきた激しい野戦が展開されたのです。その日、ムスリム側にも何人かの教諭たちが、殉教し、ユダヤ側も10人、殺害されました。そして、結果的に聖なる元者は、このナター地方のすべての砦を占領したのです。聖なる元者はこのナター地方からの占領完了すると、そして私は前日最後に次の、地方の砦があったところに向かいました。そこには、ユダヤ人のリーダーであるサランビン・マシュカムが戦死したことについて、彼もムスリムの手によって討ち取られたのです。彼はユダヤ人側の有名なリーダーの一人であり、しかし彼らは病を患っていたため、戦闘に参加することはありませんでした。剣などを持ちませんでしたが、彼の仲間がカティバ地方に行くように指示しました。なぜかというと、そこの方が防衛に優れているからです。しかし、サルマン・ビン・ムシカンは病を患いながらもこの提案を拒否し、彼はナターでムスリムの手によって討ち取られたのです。もし彼
彼は戦っていなかったとしても、彼は自分の部隊を戦争に仕向けていて、そして様々なことを管理していたので、彼はそこの部隊と一緒にいたので、討ち取られたのです。なぜかというと、軍勢のリーダー、大将というものには非常に重要な地位がおり、彼が討ち取られることによって他の人たちも戦意喪失するから、これは何も非難されるべきことではありません。このシャックの地方における、そこには2つの砦がありましたが、それに関してはこのような記述があります。シャックの最初の砦、シャックの地方には2つの砦がありましたが、1つ目の砦、これはウベイの砦と呼ばれています。聖なる預言者サレラレッサランは、ある高台に立ち、サモアと呼ばれる高台です。そして、戦闘を開始したのです。戦闘の序盤に、ユダヤ人が決闘を呼びかけました。そして、ハゼル・ホバーベン・ムンゼルが前へ進み出て、お互い嫌いを続けました。すると、一撃で彼の腕を切り落とし、そして剣が落ちると、彼は自分の砦で逃げ込みました。ハゼル・ホバーブは彼を追いかけて、彼を後ろから一撃を加えて、彼は倒れ、撃ち取ったのです。また別の人が決闘を挑みながら外へ出て、私と誰が戦うのかと、ムスリム側からあるジャハジ族から、前へ進み出てきましたが、彼は撃ち取られてしまいました。するとユダヤ人はその場に立ってもう一度決闘を呼びかけましたが、ハズレタ・ブッダ・ジャナが前に進んでて、ハズレタ・ブッダ・ジャナは自分の兜に赤い布を巻いており、そのユダヤ人は非常に傲慢に歩いていたので、ハズレタ・ブッダ・ジャナはすぐ前に出て彼と一撃を加えて彼の足を切りつけ撃ち取ったのです。ハズレタ・ブッダ・ジャナは彼の兜、鎧を取って聖なる元首をもとへ馳せ参じ、聖なる元首はハズレタ・ブッダ・ジャナにそのものを与えたのです。そしてユダヤ人はこれ以上の決闘はしなかったのです。そしてムスリムたちは再びタクビールを唱えて砦の中に侵入し、そこでも激戦が発生し、ハズレタ・ブッダ・ジャナが先駆けをしているより、この砦から多くの羊や食料を得ることができ、ほとんどユダヤ人は壁を飛び越えながら逃げていったのです。そして彼らシャック地方の別の砦の方へ敗走しました。聖なる預言者サララ・サランは教友たちと共に2つ目の砦へ向かい、そして激しい戦闘が発生しました。ユダヤが激しい矢を浴びせ、投石などを行いましたが、ムスリムもそれに応戦して矢を放ちましたが、ユダヤ側の矢はムスリム側に損害を与えており、なぜかというと、砦の上から矢を放っており、ムスリムたちは下の方に位置したので、ムスリム側も応戦していましたが、損害がムスリム側は大きくなりました。そして彼ら、特に聖なる預言者がいるところに矢を放ち続けて、その周りに多くの矢が落ちてきました。聖なる預言者サラワラ、教友たちと共におり、するとある矢が聖なる預言者サラサラムの服に当たったのです。ある伝承によりますと、聖なる預言者は矢を当たることによって負傷したり、あるいは服が破れたという説がありますが、聖なる預言者はその矢を拾い上げ、そして手いっぱいに砂を持って、その砦の方へ投げ、すると砦が揺れ始めて、ムスリムの部隊は隙を狙って、中に侵入し、その砦の占領に成功したのです。そしてカティバの地方に行きます。カティバの地方には3つの砦があり、この砦の包囲はムスリム側がしたのです。それの詳細によりますと、聖なる預言者サラレッサラがナターとシャック地方のすべての砦を占領すると、ユダヤ人たちはワティ・サラレム
クムースという砦に立てこもったのです。このカティバの地方の最大の砦はクムースであり、非常に強固な砦であったのです。彼らは立てこもり、彼らは決して覗こうとすらしませんでした、砦から。そして決闘を挑む者ももう現れませんでした。聖なる預言者、サララサラン14日間ほどこれらの砦の包囲を続けると、聖なる預言者、サララサランは、ユダヤ人たちはもうこれ以上、つまり透析機を使って聖なる預言者は攻撃しようとしましたが、その前にも対抗できないことをすると、ユダヤ側は和睦を申し入れたのです。そして7部の不景気は、シャマークという人物を聖なる預言者のもとへ移り、私は交渉がしたいと申し入れたのです。聖なる預言者サラサラはその許可を与えて、7部のアブフケイクは砦から出てきて聖なる預言者サラサラに、和平を申し入れたのです。聖なる預言者も共有を送り、砦にあった彼らの、富を、差し押さえ、その中には100の鎧、400の剣、1000もの槍、そして500の弓があったので、それを確保することに成功したのです。このクムースの砦の占領に関して他にも伝承があります。歴史書には、この砦の包囲には20日続いたとされています。そしてハズレタ・アリの、アリの部隊が激しい戦闘を繰り広げて占領したという説もあります。また、歴史家たちは、ナイムでの砦で起きたことをこのクムース砦で起きたこととしています。この砦は、占領されたのです。そして、ユダヤ人たちと和平協定が結ばれ、その条件は、まずは、ユダヤ人はすべての砦を明け渡し、そこにある武器や軍事物資はそこへ置いとくこととしたのです。そしてこれらはムスリム側の側になるということです。その武器が、つまり武装解除ということです。そして二つ目に、聖なる預言者サラサランは、その協定に応じて、ユダヤ人の命の保障、そして彼らの女性や子供たちも捕虜にしないということを保証したのです。つまり聖なる預言者はどのユダヤ人であっても、保護を与えて、決して命も守られ、女性や子供たち、家族の命を守れるということです。そして三つ目の条件は、そのユダヤ人はカイバルを出てシリアへ行くようにとしたのです。そして四つ目に、彼らがカイバルを後にするとき、彼らの家畜が持てる分だけの財産や富を持って行ってもいいとしたのです。そして五つ目は、ユダヤ人たちは、これからいかなる隠された財宝や富や財産がある場合はムスリム側に申告し、それを渡すということでした。そして6つ目に、ユダヤ人側は、もしこの協定に反することがあった場合、あるいは申告しなければならないのに隠し持っている何かがある場合は、ムスリム側がその責任を問わず、この和平協定の条項のすべてを無効にし、ユダヤ人のすべてのムスリムにとってハラールになるということでした。このカイバルの勝利の後、ユダヤ人たちがカイバル地方へとどまり、そして年間生産量の半分を受け取るということに関して、この和平協定に基づいて、ユダヤ側はシリアの方へ追放されることになっていましたが、ユダヤ側聖なる預言者のもとへ、どうかカイバル地方にとどまらせてほしいと。そうすれば、ここの農業を続けることを申し入れたのです。聖なる預言者はこれらの申し入れを受け入れ、カイバル地方にとどまることを許可したのです。
そうすれば彼らが農業に従事し、そしてそこから年間生産量の半分を受け取ることができるようにしたのです。聖なる原始は寛大な措置を取られたのです。ブハリーからの伝承によりますと、ハズレット・アブドゥッラは、聖なる原始サラサラは、カイバル、ユダヤ人たちをとどまらせて彼らが農業に従事できるようにし、そして年間生産量の半分受け取るようにしたのです。カイバルの高台で殉教した教友は17名であり、ハズラ・ラビア・ビン・アクサム、ハズラ・サカフ・ビン・アマル、ハズラ・リファー・ビン・マスード、ハズラ・アブドゥルラ・ビン・ウメイヤ、ハズラ・マフムード・ビン・マスラマ、ハズラ・アブゼヤ・ビン・ノマン、ハズラ・ハリス・ビン・ハティブ、ハズラ・アディ・ビン・マラ、ハズラ・アウス・ビン・ホゼ、ハズラ・ウネイ・ビン・ワイル、حضرت مسعود بن سعد، حضرت بشر بن براء، حضرت فضیل بن دمان، حضرت عامر بن عقبہ، حضرت عمارہ بن عتبہ،そしてヤサール、そしてアッシャー族の一人でありました。フィン側からは93人が殺害されたのです。彼らの指導者の中の一人はハリス、アブ・アゼイブ、モルヘブ、ウセル、ヤセル・アミル・クナナ、そしてアブ・フケークです。カイバルの戦いの後、様々な出来事がありました。その中の一つは、ケナナ・ビン・ラビーの殺害に関してです。歴史書によりますと、カイバルの勝利の後、ユダヤ人との和平協定が締結された後、人々はケナナとラビーを聖なる原者のもとへ連れてきたのです。彼はリーダーの中の一人であり、ラビーは彼のいとこであったのです。なぜかというと、ケナナはナジール族のリーダーの財宝を受け取っており、彼らはお互いに結婚式などの時に貸し借りしていたのです。聖なる原者は、あなたはその財宝を持っていますかと聞いたとき、彼はこう言いました。私たちがメディナを後にしたとき、あれらはすべて使われてしまったと。あるいは別の説では、こう言ってとしています。アブカスン、つまり聖なる原者よ。私はそれらの財宝はすでに戦費に使い、何も残っていないと。私たちはその財宝をこの日のために使ってしまったのです。聖なる原者はこう述べました。メディナをあなた方が後にしたのは何も遠い昔の話ではなくて、すべての使い切れるほどではないでしょうと。しかし彼らは、誓って何も持っていないと言ったのです。すると聖なる原者は、もしその財宝が見つかれば、あなたは、神と神の原者はあなたに保護を与えないでしょう。彼らはそれを承諾し、聖なる原者はハズレト・ブバカル、ハズレト・ウマル、ハズレト・アリー、ハズレト・ズベールを承認としました。この時ユダヤ人の一人が立ち上がり、彼はケナナのもとに行ってこう言ったのです。あなたはムハンマド・サラサラムが解いているものをもし持っているのであれば差し出さなさいと。もしそうでないのであれば、もしあなたが本当に持っているのであれば命のために言いなさい。でなければ彼らは絶対に何かあなたにするでしょう。イブネ・ホケイクは彼を叱り、彼はまた静かに座ったのです。これは歴史書に書かれています。ハズレット・イブネ・アバースによりますと、聖なる原者はこの二人にこう言いました。もしあなた方が私に何かを隠しているのであれば、そしてそれが後に発覚すると、あなたの子孫、あなたの命は私にとってハラールとなるでしょう。彼らはそれを承諾しました。また、ある歴史書によると、その隠された大砲が見つかったということでした。ハズレ・イブネ・アバースからの伝承によりますと、聖なる原者サラサラムは、ある教友をお呼びになり、ある平原に行き、そこには夏目足の果樹園があります。そして、その最も高い夏目足の木のところへ行き、そこに、その木の下に埋められているものをすべて持ってきなさいと。
すると彼はそこへ行き、それを持ってきて、そこは1万ディナール分の財宝があったのです。彼ら約束を破ったため、保護したために彼ら2人は処刑し、家族は捕虜となったのです。これが一つの伝承があります。またもう一つの伝承によりますと、これはどこまで合っているのか分かりません。信憑性があるかどうかは分かりませんが、その伝承によりますと、イブネ・イサークによりますと、聖なる原始者のもとへケナーナが連れてこられると、彼はナジール族の財宝を持っていたのです。その財宝を持って問われると彼はそれを拒否しました。そして聖なる原始者サラサラム、ユダヤ人が連れてこられて、彼はサルバという名の人物です。サヤビン・サラミナ・ブフケイが呼ばれて尋問されたという説もあります。彼はこう言いました。私はクナーナを見たことがあり、毎朝彼はその場所へ行っていたということでした。聖なる原者はサルバと共にズベール・ベン・アバームやムスリムたちを派遣して、サルバが行った場所へ行ってみると、そこを掘ると財宝が出てきたのです。また別の伝承では、財宝の一部が見つかり、他は見つからなかったと。そしてケナナもそれを教えなかったので、聖なる原者サラサラムは、ハズル・ズベールに命じて、ケナナを処罰するように言ったのです。ハズル・ズベールは、彼の胸を石で叩きつけて、彼が死ぬ直前になると、彼らは他の財宝のありかを吐くと、聖なる原始はその後彼を処刑するように命じたということでした。彼はムハンマド・ビン・マスラマに石を落とし殺害したとであったので、それの報復として彼を処刑したということでしたが、しかしこの出来事、述べられたこの出来事は聖なる原者の行いに反することだと分かります。なぜかというと、後に聖なる原者の命によってこの2人が処刑されたということでした。ハダル・モハンマド・マスラマがその処刑したということ。なぜかというと、ケナナは彼の兄弟を殺害したからです。聖なる原者は彼らの富、財産をハラールとし、彼らの家族は捕虜となってしまったのです。これらの伝承がいくつかあります。これは歴史書に書かれています。いくつかの歴史が、ティブリ、タブカーティブネサー、カタブル・マガジ、アル・ワクディ、シーラティブネ・ヒシャム、シーラティブネ・ハサー、ズルカニなどの有名な歴史書に書かれており、スナナビ・ダウッにもケナナが処刑されたという伝承があります。しかし、ケナナが処刑されたことに、処刑された理由について様々な説があります。そしてどうやら、ケナナが処刑された理由は何も財宝を隠し持っていたからではありません。カイバルのこの出来事を西洋の歴史学者も述べていますし、いつも通り彼らはイスラムと聖なる原者がいかに残酷な人物であったかと非難しています。つまり聖なる原者は常に富や財産を求めていたことを証明しようとします。そして彼らはそのためには聖なる原者がどのような残酷な仕打ちをしていたかを証明しようとしますが、彼らは全く合理的に物事を考えませんし、聖なる原者の人生、生涯というものは全てが明らかになっています。彼は戦争が始まる女性や子供を殺害してはならない。彼は木を伐採してもいけないと命じていたのです。動物が苦しむ姿すら見れない人がどのように人間に対してこのようなひどい仕打ちをできるのでしょうか。そしてこの富、財産が欲しいから戦争をしていたというのは全く根拠のない非難であり、そして聖なる原者はメディナから出陣する前に、カイバルに行けない前に、もし誰か戦利品を求めてこの戦争に参加するのであれば、その人は来なくていいと、はっきりと述べているのです。ですから、このような人物の振る舞いが、このようなものであるのであれば、このような説が出てきたとき、このような説があるとき、私たちは、十分に注意して、このような説に着目しなければなりません。そして何かしっかりと見極めていく必要があるのです。
聖なる元者サラッサラムの尊厳というものが一番優先されるものであり、聖なる元者は常に公正を尊んでおり、ですからそれに反する説というものは受け入れることはできません。また、歴史家によりますと、多くのハディースや伝承は、後の人々が、書き加えたとされており、そしてこのような間違った伝承や説はユダヤ人からも書き加えられていたのです。カナナとその兄弟の処刑が述べられていますが、私たちの研究チームもそれについて徹底的に調べ、そして、この西洋の歴史学者たちがした非難に対する反駁もしています。この多くの説があるため、伝承者たちが様々なことを入り混じって話していることがわかります。もしこのような出来事が実際にあったならば、それはわずかなこと、些細なことを大げさに述べて、ネガティブな印象を与えていることがわかります。ユダヤ人と和平協定が結ばれた後、そして、すべての条項が作成されて、後に財宝を求めるのはおかしいな話です。なぜかというと、ユダヤ人たちのすべてのほとんどの既得権威はすでにムスリムに移譲されていたため、それをわざわざまた聞く必要はないということです。そして他にも、夏目足、衣服、家畜、武士などすべてのものが、その条項に明記されていますが、しかし、金銀があったなどという話は何もありません。それに反して、カイバル地方の戦利品には金銀は一切なかったとされています。これはブハリからの伝承ですが、また財宝を探し当てるためにも様々な相違点があります。ケナナに聞いたという説もあれば、ケナナ2人の兄弟が連れてこられたという説があり、ある説では、あるユダヤ人に尋問されたと。あるいは彼のいとこから聞かれたと。そしてこれらすべての調査の後、もし処罰するのであれば、他の人たちも処罰されるべきでしたが、たった2人しか、処刑されていないのです。ケナナと彼の兄弟です。また説によってはケナナしか罰を受けてないということです。また、ハズラット・ウマルが自分のカラファット時代にカイバル地方からユダヤ人を追放するときに、あるアブル・ホケークの息子が、やってきて、彼はその時代まで生きていましたが、彼はカイバルから追放されるまでそこへ生き続けたとされていますが、ですからこの兄弟が殺害されたという説は間違っていることになります。そしてブハーリの伝承を使ってカナナだけが処罰されたと、信じる人々もいますが、つまりこれらの多くの説があり、そして相違点が多く見られます。ですから、その財宝目当てに体罰を受けたとするのは間違っています。そして、この伝承自体が間違っていることがわかります。ある有名な歴史家、アッラマ・シブリン・ヌマにはこのように綴っています。カイバルの出来事の中に、歴史家たちは、間違った伝承を引用していますし、それは多くの本に、見られます。そしてそれが正しいと、されていますが、それは間違っています。それはどういった伝承かというと、聖なる元者が和平協定に応じたのは、何も隠し事はしてはいけないと。しかし、ナナビン・ラビーが、財宝のありかの教えを拒否すると、聖なる元者はズベールに命じて、厳しく尋問し、財宝のありかを調べなさいと。ハザ・ズベールは彼に拷問を加えながら、財宝のありかを吐き出させ、処罰し、そしてユダヤ人の女性たちは全員捕虜にされたと。もちろん、その7が処刑された
のは正しいですが、それは彼が何も財宝を隠していたからではなくて、あるマフムービン・マスラマという人物を殺害したから処刑されたのであって、また、他の伝承によりますと、ティブリやヒシャーム、イスハークからそれを引用していますが、イブネ・イスハークは、あるいは他の伝承、この伝承の伝承者の名前を明記したいなのです。ハディースの本では、イブネ・イスハーク、イブネ・イスハークはそのユダヤ人から多くの伝承を受け取ったとしています。ですから、これはその伝承の一部だと考えるので、ユダヤ人たちは決して正しいことは言わずに、ですから、イブネ・イスハークはこれらの伝承者の名前を書いていたいのです。ですから、ただただ財宝のありかを教えるために、ある人物を拷問し吐き出させることは、全人にとっての慈悲である聖なる元者、サララルサラムの、行いにふさわしくない行為であり、このような行為がなかったことがわかります。実際の事件は、クナナに保護が与えられたのは、決して和平協定に反する行いをしないという条件だったのです。彼はある説によりますと、もし協定に反する行いをすれば、処刑に値することを自らも認めていたのです。そしてクナナはその和平協定に反する行いをすることによって、保護が適用されなくなったのです。彼はマフムード・ビン・マスラマを殺害したため、その道外報復刑として彼は処刑されることになったのです。現代の歴史家、セイエド・バルカーテムさんによりますと、彼は自身の歴史書においてこのように綴っています。イブネ・イスハークは伝承者の名前なしにこの出来事を述べており、これは、合理的に考えても理性的に考えても、間違っていることがわかります。なぜかというと、そのように誰かを、拷問して処刑して財宝のありかを吐かせることはイスラムの教えに根本的から間違っていることになり、そしてあるいはこのような財宝が確保されたという説もありません。もし確保されたのであれば、そのようなものが、国庫に加えられるということがありませんし、そしてこの戦利品にも金銀があったという、金銀があったとする説がどこにもないのです。ほとんどが、ナツミアシや衣類が手に入ったとしています。ハジルト・アブ・フレーラは聖なる元者と共にいましたが、この戦いで、彼はよくこう言っていました。私たちはカイバルを征服はしましたが、金銀などの金品は一切なかったとしています。つまり、カナラビン・ラビーはもちろん処刑されたということは歴史的事実ですが、それは、彼がある、ムスリムを殺害したからであって、その道外報復刑として、彼は処刑されたのです。出来事、さらなる出来事も続けますが、このあるユダヤ人の女性が聖なる元者に毒を盛り殺害しようとした出来事もありました。しかし神様が聖なる元者をお守りし、その詳細を今後述べたいと思います。この時私はある個人について話し、葬儀礼拝を引率したいと思いますが、マスター・マンスール・アフマッド・サヘブ・カールーのものです。彼はオーストラリアに在住していました。先日亡くなりました。彼はチョーディリ・サルダール・ハンス・サーブ・レタランの方の孫であり、彼はラブアで勉学に勤しみ、そして彼は小さい頃から宗教に奉仕することに興味があり、彼はイスラム・タリムル・イスラム・ハイスクールで教鞭を取り、24年間それを続けました。彼はビシラバーでもカイド・ホダム・レンディア・サダル・ジュマーなどを務め、そしてジョブリー・ファンドでも務めて、そしてジャネル・セクリティもヘイダラバードで18年間務める機会がありました。そして彼は13年間、アミーザラ・ヘイダラバード、そしてアミール・ムカミとしても奉仕しました。彼は仕事を終えるとすぐにモスクへ行き、そしてそこでモスクで奉仕をした後にマグリブの礼拝の後に
帰宅していたのです。あるいはそれより遅くなることもありました。彼はカラファットを深く愛しており、そしてカラファットのすべての指令を守っていましたし、彼は非常におもてなしをする人物で、貧しい人々をよく助けていました。彼の弟子には多くの医師やエンジニア、研究者もいり、様々な国にいます。彼はシア制度の一員であり、遺族には奥様の他に一人の娘と5人の息子がいます。ボシャル・エマサー・ゴンダルさんは、この UK のオフィスで勤めています。息子のウサマさんによりますと、物心ついた時から父は本当にこよなくジュマートを愛しており、彼は常にオフィスで奉仕していましたし、彼は決して業務を怠るようなことはしませんでした。そしてジュマートのメンバーも彼がモスクにいることを知っていました。彼はよくおもてなしをして、オーストラリアに移住した後も、彼はその状況が悪化したためにパキスタンからオーストラリアに移住しましたが、オーストラリアに来た後も彼は常にジョマーテの奉仕を続け、そしてオーストラリアでもパキスタンでも積極的に様々な基金に参加して、そしてオーストラリアでも彼はすぐに、打ち解けていき、彼はセクリタリームルクラン、そしてセクリタリビエとしても務めていました。彼は非常に謙虚な人物であり、積極的に奉仕を人物である。どうか神様が彼に許しと自由を与えるように、そして遺族にも彼の善行を受け継ぐことができるように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر